新約聖書研究第15章石持て打たれる女。ある日イエスは神殿の境内に入っていった。イエスの姿を認めた民衆は彼の周りに集まり、イエスの話が始まるのを待っていた。その時、神殿に通じる道路の方から騒がしく罵る声がして、数人の律法学者たちとファリサイ派の者たちが一人の若い女性を引きずって入ってきたのです。女は衣服をつけておらず、わずかに腰の周りを覆っている布地でさえ引き裂かれ、泥と血で汚れた足元に垂れているだけだったのです。さあ歩け、こっちに来るんだ。屈強な男が女の首筋をつかんで神殿の広場に追い立ててきたのです。さあ立つんだ。イエスが座っているすぐ脇に恥ずかしい部分もすっかりあらわになった女がよろめきながら立った。イエスと女を取り囲んだファリサイ派の男がイエスに言った。先生、この女は姦通の現行犯で捕まったのです。姦通した女は石で打ち殺せとモーセの戒律は命じています。先生、あなたでしたらどのように裁きますか。ファリサイ派の者たちはこの時とばかりにイエスを試したのです。イエスが律法に反することを言ったら訴える口実ができるのです。戒律の定めの通り女を石で打ち殺せと言ったならば、イエスの無情を笑うことができるのです。預言者として人のこと称しているイエスの人気、信頼、権威は地に落ちるのです。律法学者たちはこのように企み、イエスを陥れようとしたのだった。姦通の現場から引き立てられてきたという女は震えながら恐怖の目でイエスを凝視したのです。イエスは男たちには答えず、かがみ込んだ姿勢のまま指で地面に何かを書き続けていたのです。イエスが何を書いているかは誰にもわからなかった。先生、どうなんです、答えてくださいよ。あなたならこの女をどう裁くんですか。男たちが無言でいるイエスをせっついた。なんとか答えたらどうです。黙っていてはわからないじゃないですか。背後で律法学者の一人が苛立って叫んだ。なおも彼らがしつこく問い続けるので、イエスは身を起こし律法学者たちを見渡したのです。そして静かな表情でイエスは彼らに言った。あなた方の中で罪を犯したことのない人がまずこの女に石を投げなさい。イエスは
それだけ言うと、また身をかがめて地面に何かを書き続けたのです。罪を犯したことのないものだと、いたけだかにイエスを問い詰めていた者たちは、イエスの言葉の意味を考えながら、しばらく口の中でつぶやき続けていたのです。やがてイエスの言葉の意味を理解した者が一人一人と囲みの列から抜け出ていった。イエスに答えを必要に求めていた男は最後まで踏みとどまっていたが、ついには頭を垂れ黙って立ち去っていったのです。広場の真ん中には裸の女だけが残された。イエスは女に近づき言った。婦人よ、誰があなたの罪を定めましたか？主よ、誰も。そうですか、私もあなたの罪を定めません。これからはもう罪を犯してはなりませんよ。イエスは自分が羽織っている上着を取り、むき出しの女の肩にかけてやったのです。私はこの時のイエスの対応に心打たれた。同じ神殿の広場で、私の父の家を商売の家としてはならないと叫び、鞭を手に町人たちを追い立てたイエスの対応とは天と地ほどの差があります。私の父の家をと叫んだイエスには、露天商たちの憤り、怒り、杉越の祭りに集まってきたユダヤの民からは、神聖な祭りをぶち壊した不法者としてのイエスに対する非難、反感があったのです。神殿の祭司たちからは、ユダヤ民族の守り神ヤハウェを冒涜し、社会の秩序を乱す者としてのイエスというレッテルが貼られてしまったのです。それに対し、同じ神殿の広場での貫通した女に対する対応は、正反対と言っても良いほどの対応だったのです。私もあなたの罪を定めません。これからはもう罪を犯してはなりませんよ。イエスは自分が羽織っている上着を取り、むき出しの女の肩にかけてやった。イエスの示した優しさ、許し、罪ある女を神の愛で優しくくるんでやったイエスの行い、これこそがキリストの教えの最も優れた点だと思っているのです。この女をイエスの前まで引きずってきた律法学者パリサイ派の者たちは、イエスを逃げ場のない状況に追い込むために、この女を利用したのです。イエスが律法学者ファリサイ派の者に立ち向かっていたならば、彼らの罠に陥ったでありましょう。言うならば、律法学者たちは詰んだ詰め将棋を仕掛けたのです。
これは聖職者としては最も恥ずべき卑怯な行いなのです。それに対しイエスは何も答えず、地面に何かを書き続けただけだった。しびれを切らした彼らがイエスに、先生どうなんです、答えてくださいよ、あなたならこの女をどう裁くんですか。男たちが無言でいるイエスを問い詰めた時、イエスは、あなた方の中で罪を犯したことのない人がまずこの女に石を投げなさい。イエスはそれだけ言うと、また身をかがめて地面に何かを書き続けたのです。人間であれば人生において何らかの罪は犯しています。祭司たちも律法学者たちもファリサイ派の者たちも、イエスでさえ同じ神殿の広場で、私の父の家を商売の家としてはならないと叫び、鞭を手に商人たちを追い立てた行為は罪と言うべきでしょう。イエスは自分の行為に対する痛切な罪の意識、反省からこの罪ある女性への許しにつながったのではないかと推察しています。人間であれば誰でも人生において罪を犯しているのです。例外はありません。信仰、宗教の最も大事な点は、自分の犯した罪を神に許しを求め、そして人を許し、共に手を携えることなのです。主の祈りの言葉、私たちの罪をお許しください、私たちも人を許します、この言葉はこのような事態においても人を許すことなのです。とても難しいことなのです。アウシュビッツの収容所において他の者のために自分の命を投げ打って商用として死んでいったコルベ神父は、イエスの言葉を自分の命をもって実践したのです。とても難しいことなのです。イエスは言っています。心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くして、あなたの主である神を愛しなさい、そして隣人を自分のように愛しなさい。信仰と希望と愛、その中で一番大切なのは愛なのです。聖書を読み、聖書に書かれている主の祈りを唱えるだけでは、イエスの考えは十分には理解できないと思っているのです。宇宙と人間とを見つめて、I and you.